こんにちは、インナスキャグの川島です。本日は仰向け抱っこのやり方、落ち着かせ方、説明させていただく内容の動画を配信させていただきます。本日のお供はミニチュアシュナウザーのカイリくんです。よろしくお願いします。前に仰向け抱っこの、ね、動画を上げさせていただいたんですけれども、そちらの方でちょっと落ち着かないっていうことのコメントをいただきましたので、今回は落ち着かせ方に重点を置いて、今回この子も初めて仰向け抱っこをやるので、どういう感じになるかちょっと私もわからないですが、実践を含めてトレーニングのやり方ですね、説明させていただこうかと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは早速始めさせていただきます。まず仰向けに寝かせる時なんですが、椅子に座っていただくか、もしくは床、人が座っていただいてやっていただくかですね。体が大きいような子に関しましては、主にここの膝の上には乗らないと思いますので、膝でやっていただいた方が無難かなと思います。小型犬か中型犬ですね、大きさが膝の大きさに合うようであれば、椅子の上の方が犬が動きにくいっていうこともありますので、やりやすいかなと思います。どちらかやりやすい方で選んでいただければと思います。今回この子体が小さいので、一応椅子の上に座った状態でやらせてもらいます。脇に手突っ込んでいただいて、このまま持ち上げるんですが、でこのまま寝かせます。うわ、やっぱりそうだよね。はい、寝かせました。なんとかこの体勢にまだ持っていかないと、スタートラインに向かってないんですけれども、体をこうなんか押さえつけようって、動かなくさせようっていう風に思ってしまうと、どうしてもなんか変な押さえ方になってしまったりとかするので、前足の肘の部分ですね、手を当ててもらって、これを足に押さえつけるようなイメージで下に押さえつけていただきます。最初こんなもんですよ、こんなになるんですよ。押さえつけていただいて、これで固定します。徐々に暴れないなっていうのが確認されたら、片方の手離してもらって、ゆっくり前胸を撫でていきます。ゆっくりね、はい。今この子も初めてやられてるので、もう何が起きたか多分分かってないんですけれどもね、こうちょっと前足でこう抵抗してみたりだとかっていうの出てるんですけれども、これ続けていただくと、そのうちこれ今ね、足が完璧にこうウェッて上がってたのが、だいぶちょっと下がってきてると思うんですけれども、徐々に下がってきます。で開いていきますので、まあ多分ちょっと開くかどうか分かんないですけど、落ち着かせていきます。で前足とかもね、今突っ張ってしまってるので、本当はこういう風にね、こういう状態でリラックスしてくれるといいんですけど、なかなかいかないですね。あ、でも足はだいぶ下がってきましたね。で両手離してやってしまうと、暴れた時に逃げられてしまうので、絶対に両手は離さないでください、最初のうちは。でちょっとでもこう動いて姿勢を変えようとしたら、すぐに肘の部分ですね、手添えてもらって、動かないように固定をしていきます。でまた力が抜けたら、ゆっくり体を触っていくっていうことの、もうひたすら繰り返しですね。今日1日でこれおとなしくさせようっていうのは、やっぱりなかなか難しいので、最初はもう1週間とかも2週間、それぐらいのスパンでゆっくりできたことをちょっとこう慣れてあげて、リラックスさせてっていうことをもうひたすら繰り返していただくっていうのが大切ですね。こういうふうに暴れた時は、足の下ですね、こう足と密着させるようなイメージで下に押さえつけていただければ起き上がることできないので、それでしっかり押さえつけていただきます。腕だけで固定しようとしたりすると痛めたりとかするとあれなので、肘ですね、前足の首押さえてもらって下に押さえつけます。小型犬の場合、この子は結構力があるので、こうやって2点で押さえてるんですけれども、小型犬で全然片手でいける場合は、前胸に手を置いてもらって、このまま下に押さえつけていただければ起き上がることできないので、これで押さえていただきます。押さえていただきながら落ち着いてきたら、前足を触っていただいたりとかっていう感じで、まあ、後ろは触っていただくとかね、触る場所っていうのを増やしていきます。最終的にね、もう尻尾触っていただきます。お手入れとかをこの体勢でしていきたいので、力が入ってると何もできないので、まずはこの体勢で何もしてない状況で力が抜ける状態を目指していきます。でゆっくりゆっくりリラックスさせていきます。あ、でも下半身はもうね、だいぶ力抜けてきましたね。ちょっとね、チンチンの横あたり腹筋なんですけれども、触っていただくと分かるんですが、今硬い状態ですね。これがね、完全にプニプニになってくれば、もう力が抜けた証拠なので、そこまで持っていきたいですね。公式 LINE スタンプ販売中。体に力が入っていても、別にお手入れができないわけではないので、起き上がらせない前提でやっていただきたいので、もちろんね、完全にリラックスした状態で進めていただくのがいいんですけれども、リラックスする状態を待ってたまま、なかなかね、前に進めないと思いますので、力が多少入ってても進めていただいて大丈夫です。前足のブラッシングからちょっと始めてもらって、前胸のブラッシング、後ろ足のブラッシングとか、ブラッシング項目、首から下ですね、とりあえずやってもらって、できるようになったら今度顔周りやっていくんですけれども、顔周りもこの状態でブラッシングかけていただいたりとかもできますので、顔をやるときは蛍光を見てると
体を触ってる時は体をこう逃げようとしてくるんですけれども、顔を触ってる時っていうのはだいたい体をよじったりとかってあんまりしないんですよね。多分忘れてるんだと思うんですけど、顔を触ってるものをやめさせようっていう方のこの手の方の抵抗がやっぱり強い、こうですね、強くなってくるので、だいたい後ろを逃げようとはしなくなってきます。なので片方の手を顔を押さえてもらって、片方の手で顔を触っていただくっていう風なことができますので、これで徐々にね、唇めくって歯を触っていただくとか、耳めくっていただいて耳の中を触っていただくとかっていうところの顔の項目に進んでいきます。もちろん目やにとりとかもそうですね。顔触ってる時にこう前足で抵抗してきた場合、こう、払いのけていただいてももちろんいいんですけど、もうこれあんまり触らない方がいいので、伸ばしてきたらそのまま華麗に避けてください。避けていただくと引っかからないので伸ばさなくなっていきます。伸ばさなくなっちゃうしね、こうやってこう力が抜けてくるので、これが狙いですね。伸ばしてきたら握り返すとかやめてください。で、あとこうね、こう犬がこう手で突っ張りながら歯磨きをやっちゃうとかやると、歯磨きの時とかにすごい邪魔されるので、もうこの手はこの状態でもうリラックスしていられるようにしていきます。で、今ちょっと口自然と私掴んじゃったんですけど、口をつまむ時に普通にこうカポってつまんでいただいてももちろんいいんですけれども、首輪をあらかじめつけておいていただいて、首輪に小指か薬指1本かけていただいて掴んでいただくと口が後ろに引けなくなるんですね。なのでスポッてこう抜ける心配がないので、手の大きさとかもあると思うので、ちょっと難しい方もいらっしゃるかと思うんですけど、小指を、1本ね、首輪に通しておいていただくと逃げられずに済みますので、これで押さえていただきます。で、暴れた時もできれば左手も掴んでいただいたら離さないでいただいて、掴んだ状態で片方の手で引き離していただくっていう感じですね。手が短い子なんかだとね、こうやって伸ばしてきても届かないって子もいると思うんですけども、こういう風に長い子の場合っていうのは結構ここでこうやって作業してると、伸ばしてきた時にすごい邪魔されるので、椅子浅くね座ってもらって、後ろにちょっとこうのけぞるようなイメージでやっていただくと、伸ばした時にも手が届かなくなりますので、それで抵抗を全部避けていきます。こういう風にこう暴れた時も抑えながら、はい、冷静に淡々と、はい、スッとこうやめさせます。で、また再開していきます。で、絶対にやっていただきたくないのが、ワンちゃんがこうわーって暴れてるところをなんだよみたいな感じでこう無理やり押さえつけて無理やりやろうとしてしまうと、どうしてももうこう嫌なものは嫌なので、余計に暴れるようになったりとか抵抗がひどくなりますので、必ず犬が落ち着いている時ですね、納得している時にトレーニングっていうのは進めてあげる必要があるので、こうやっていただいて、もし暴れた場合は待てとか落ち着かせてもらって、落ち着いたタイミングでまた再開していただくと、でちょっとでもできたら褒めてあげるっていうのを繰り返していただくと難なくできるようになっていきますね。まあ、急に触れるところでビクってね、まだ緊張してるからね、やっぱりなりますよね。チャンネル登録者数1万名を目指して投稿をしております。この動画が参考になりましたら、高評価チャンネル登録ぜひお願いいたします。体全体を触る練習ができたら、いきなりまあね、全部完璧に触ろうと思ってしまうと犬にも負担がやっぱり大きくなってくるので、極力時間のある時に、ちょっとね、人も気持ちの余裕がある時にちょっとこう仰向けの練習していただいて、お互いにちょっとリラックスしながら、もう全然テレビ見ながらとかでも構わないので、もうリラックスさせながらちょっとやっていただくと落ち着いていきます。1日ねやる時間に関してはもちろん長いに越したことはないんですが、長いとねやっぱりしびれが切れてしまう子とかも中にもいますし、ただしびれが切れたからといって暴れていいわけではないので、極力ねお手入れ項目に関してはサクサク進めていただきたいんですが、ただ仰向けに寝かせるだけであれば、そんなに犬に対しても負担は少ないので、長い時間やっていただいても問題はないかなと思います。もうそれはねちょっとワンちゃんの状態見ながら、ただ暴れたからやめますっていうのだけはやめるようにだけお願いいたします。1日1回っていう風に決めてしまうと、どうしてもねトレーニングが1日1回しかできないので、できる時にやっていただくっていう感じで、1日2回でも3回でもね繰り返した分だけ練習になりますので、できる時に進めていただくとよろしいかと思います。だいぶ柔らかくなってきましたね。いきなりお手入れ項目は絶対に進まないでもらって、まずは体全体ねおとなしく触れて力が抜ける状態目指していただいて、徐々に段階を経てねやっていただければと思いますので、しつこいようなんですが、もうゆっくり、もうワンちゃんをリラックスさせることが目的なので、あまりねサクサクテキパキやっちゃうと全然落ち着けずに終わってしまいますので、必ずリラックスさせることが目的です。もう寝かしつけるようなイメージなので、ゆっくり時間をかけて撫でる時ももう本当にゆっくりです。
ゆっくり慣れてあげると落ち着きます。結構ねこれねシャカシャカこうねこうやってやったりだとかワシャワシャやったりだとかする方いらっしゃるんですけど、興奮しちゃうのでもう絶対にゆっくり、暴れてる時にはしっかり押さえつけていただくと。でゆっくりゆっくりリラックスさせてあげると、まずこれ嫌いになる要素がないんですよ。犬からしてみるとやっぱり心地がいいので、いろんな場所触ってもらえるんでね、もちろん最初は不快でしかないですけど、徐々に慣れてくるといいコミュニケーションにもなりますので、やってる間は声をかけたりだとかする必要性は特にないんですが、よくリラックスできてたらよしよしとかいい子だねとか、その程度ですかね。まあね、世間話とかしてもあれなんでね、世間話してもいいですけど、あんまり声とかはかけなくても全然大丈夫です。できれば犬がリラックスできるような環境でお願いします。で暴れた時に一度でも起き上がらせてしまうと、暴れれば逃げれると単純に勘違いするので余計に暴れるようになりますし、抑え込めなくなったりとかもしてしまいますので、もう絶対に逃がさないこと最前提ですね。お手入れを触っている時とか体を触っている時とか、そっちを優先するんではなく、まずは起き上がらせないことを専念していただきたいので、暴れた時はもうそれを一回中断してしっかり抑えに専念していただくと。もうこれは絶対ですね。こういうふうに暴れた場合はすぐに真上ですね、向かせていただいて、ちょっとでも横向いちゃうと前足抜かれちゃったりとかねするので、真上ですね。一つちょっと注意点があって、仰向けをするタイミングなんですけれども、ご飯後に大体なんか皆さん歯磨きをしたがるんですけれども、人もねそうなんですけど、ご飯後に歯磨きをしましょうってなって、まあ仰向けをね一緒にされる方もいらっしゃるんですが、胃袋に物が入った状態での仰向けの体勢っていうのはすごく危険な体勢になりますので、絶対にご飯後はやらないようにお願いします。もちろんご飯後に限らず、胃袋に物が入っている状態、お水をいっぱい飲んだとかね、そういう時にも仰向けにはすることは基本的になしなので、落ち着いた頃、ご飯周りじゃない頃にやっていただくようだけお願いいたします。程よいところで力が抜けたなって思ったタイミングで起き上がらせて終わりにしていただくんですが、起き上がらせる時もちょっと注意があって、例えばここでよしとか言ってかけてしまうと、もちろん犬は起き上がってしまうんですけれども、起き上がり方を覚えてしまうと、やってる最中であっても起き上がり方覚えてるので起き上がろうとしてしまいますので、起き上がり方を覚えさせたくないんですね。なので脇に手突っ込んでいただいて、このまま人の力で起き上がらせていきます。はい、スッとで下ろしてあげておしまいですね。はい、外我慢してたみたいでブルブルしましたね。という感じでおしまいにしてあげます。一応ここの無抵抗の状態で鼻水がね逆流するんですよね、真上向いてるから。はい、無抵抗な状態でまず抱っこをして寝かせる、落ち着かせる、最後無抵抗な状態で起き上がらせておしまいですね。ここまでが仰向け抱っこ一連の流れになりますの でまた繰り返しやっていただくという感じでございます。それでは最後にまとめをさせていただきます。今回は仰向け抱っこのやり方について詳しく解説をさせていただきました。ポイントとしてはいくつか説明させていただいたんですが、まず仰向けにしたら絶対に起き上がらせないこと、もうそれは最前提となりますので、これはまあしっかり守っていただきたいのと、あとは興奮させる項目ではないので主に落ち着かせることを目的としてます。なのであまり触り方をこうシャカシャカしたりだとか、声をかけて犬を興奮を煽ってみたりだとか、そういうふうなやり方っていうのは基本的に不向きなので、寝かしつけるようなイメージでもうゆっくりゆっくりゆっくり触っていただくっていうのがすごく大切なことになります。あとは時間をやっぱりしっかりかけていただかないと落ち着くものを落ち着きませんので、最低でも20分とか30分とかそれぐらい長い時間を使ってちゃんとリラックスできるような形でやっていただくとよろしいかと思います。一つだけちょっと注意点だけさせていただいたんですが、主にご飯を食べた後とか水を飲んだ後とか胃袋に物が入った状態での仰向け抱っこっていうのは胃粘点とかを起こしてしまう可能性がありますので、これは基本的に NG になります。なので食後とか水を飲んだ後は基本的には避けていただいて、それ以外の時間を使ってやるようにだけお願いいたします。仰向け抱っこをするとやっぱりお手入れ項目やりたくなってくるかと思うんですが、最初から仰向け抱っこイコールお手入れっていう形で条件付けされてしまいますと、お手入れってどうしてもね犬からしてみるとやっぱり不快な行動が多かったりするので、やっぱり仰向けにされること自体を嫌になってしまったりだとかする可能性も高いです。なので極力仰向け抱っこに寝かせてリラックスさせることに慣れてきたら、徐々にお手入れを始めますっていう形で進めていただければと思いますので、あまり焦らず慎重にね犬の様子を見ながら進めていただければと思いますので、ぜひよろしくお願いいたします。
仰向け抱っこの練習に関しましては繰り返し行う必要がありますので、この動画を何回でも見直していただきまして、細かいところまでチェックしていただければと思いますので、ぜひご参考いただければと思います。それでは今回の動画は以上になります。チャンネル登録者数1万名を目指して動画配信を行っております。この動画が参考になりましたら高評価チャンネル登録いただけますと今後動画作成の励みになりますので、ぜひよろしくお願いいたします。今回のお供はミニチュアシュナウザーの海義くんでした。ご視聴いただきありがとうございました。